こんにちは、ザーチョンでございます。ちょっと今日は残念なお知らせ。造形村の F4 なんですけど、どっからお話ししましょうかね。ほぼほぼもう完成なんですよ。あと細かい部品をキャノピー乗っけたり、足くっつけたり、そっちも塗装終わってますからね、それで終わるんですけど、機体の編隊灯とか HUD のガラスとかね、透明部品がまだあったんですよ。でその取り付けをやろうと思って透明部品を出してきたんですけどこれですね、ちょっと見てもらいましょうか。これですね、これを購入して半年ぐらいですかね。昨年の11月12月ちょっと覚えてないですけど、半年ちょっと過ぎたかな。8ヶ月。これは保管はね、机の上にある100均の100均じゃねえか、これはホームセンターで売ってるような、半透明よりもちょっと透明に近いかな。よくあるじゃないですか、書類ファイルケースっていうか引き出しになってるやつで、その中に保管してたんですよ。で保管時はビニール袋、これが入ってたビニール袋に入れて、その引き出しの中に入れて、で塗装済みのパーツもいろいろそこに収めてるんですけどね、こんなに白くなっちゃいました。でこれもしかしたら表面だけかなと思って、こう磨いてみたんですけど取れない。中の方までですね、中の方までいってます。全体の色が変わってきちゃってたことですね。おそらくね、ロットか何かの問題だと思うんですけど、他にこう調べたんですけど、こんな事案は特にこの造形村のキットではインターネット上でザクッと検索しただけなんで、特にそんな声は上がってなかったんですけどね。でこの後できるオプションっていうのはいくつかあるんですよね。諦めてこれをこのまま使って作り続けると。でもう一つ踏み込んで、このパーツを UV レジンで複製して、形は単純ですからね、残りのパーツは UV レジンで複製してで取り付けていくと。そこまでしようかなと一瞬思ったんですけど、よくよく考えるとキャノピーが塗装のためにマスキングされてましたよね。でこれ第一風貌だけマスキング取って愛を見てたんですけど、ここにこうつくね。これマスキング取っちゃうと同じことじゃないのと。その引き出しの中に入れるわけじゃないんですけど、条件はあんまり変わらないですね。この部屋は直射日光っていうのはあんまり入らないです。日差しが非常に長いんで1メーターぐらいあるのかな、日差しが。だから日光は直接入らない。机なんでね、比較的明るい部屋の明るい場所ではあるんですけれども、例えば押し入れの中にしまっておくってことはちょっと考えにくいと思うんですよ、やっぱりね。ある程度展示っていうことは考えるんでね。ましてご存知の方、僕1ヶ月ぐらいしか手元に置いとかないですよね。でその後はもう場所を空けるために、展示場所を空けるためにオークションに流してるんですけど、こんなリスクのあるもんオークション出せないや。人にお譲りできる代物じゃないってことですね。
まあ例えば自分の手元に置いとくにしても悲しいじゃないですか。半年ぐらいでこの透明部品が白っぽくなっていくと。でね、今気がついたんですけれども、これ2週間ぐらい前にテープ取ったかな。なんか怪しいんですよね、なんとなく。おそらく元のそのプラスチックのチップですか、ありますよね、原料が。その部分なのかな、もうそれは分かんないですけどね。特に造形村の方には問い合わせないです。他にこう大騒ぎになってるのはまた別ですけど、僕のとこだけなんでねクレーマーさんにもなりたくないですし。だからまあとはオプションとしては、その部品請求、もしこの透明部品がこの個体のエラーだったとすれば部品請求すればいいわけなんですけど、部品請求がね、これキャノピーも組んじゃってるんで CD、 まあ俺が取れるかな、どうだろうな。 C 枠 D 枠1000円の400円、1100円、700円、2100円、2100円のデカール200円でプラス送料800円ですよ。4100円新品買うよ。なのでちょっと残念なんですけど、これストップします。ここまでやっておいてなんですけどね。まあただいろいろ試行錯誤でやらかしたじゃないですか、いろいろ。まず機体全体をオキサイドレッドで下地を行って、まずは私は初めてやったという内容なんですけどね。機体全体をオキサイドレッドで塗ってからこう塗っていくとね。まあそこから後の塗装は今までの飛行機プラも同じ塗り方なんですけど、ほぼあとはこの今まで油絵の具でウォッシングを行うってこう全体をこうまあせいぜい墨入れとかね、あとはこうなんだピンウォッシュですか、ところどころ、ピンウォッシュ入れたりは過去のあれで、こういう白系の色を油絵の具を使ってこうのっけてくって初めてやったんですけど、面白かったです。これ全体面白い模様ができてると思うんですよね。ちょっと光当たりすぎちゃって、光強いかなこれ、ちょっと黒くするか。まあ今これ外の自然光が入ってるので、まあこれぐらい明るいとこなんですけどね。あとはそうだな、まあ久しぶりの手書きマーキング。でも去年だったかな、あれやってますね。ユンカスで、尺マスは書いてましたけど、尺マスかな、イタチかな。まあもう数字までやったのは今回久しぶりです。ただまあちょっとそれはいまいちですね。あと実験的な部分ってそのもんか。でまああと面白かったのはこのパテの使い方かね。この奥にパテを奥パテ
そんなことをやってましたね。だから糧にはなったと思うんですよ。糧にはね。いい練習台だったと思います。動画的にはもう完成まで持っていけようって感じもするんですけど、ちょっと後々こんなに白くなるのもね虚しいんで、僕の気持ち的な問題ですね。メンタル的な問題です。これはもうお蔵入りですね。非常に申し訳ないですけど、中途半端なところでもうすぐ完成するのになってところでこういうことになってしまってすみません。僕のわがままです。で飛行機の方はタミヤのF4 の方始めてますんで、そちらの方を見ていただければいいのかなという気もしますね。ちょっと本当残念だな。いいキットだと思いますけどね。多少作りにくいのは作りにくいんですけど、面白いキットでした。それでは、この造形村はそんな中途半端なところで締めくくりたいと思います。長いことご視聴ありがとうございました。それではまた他のキットでお会いしましょう。それではまた。